曽根博です。ということで、私がどこに来ているかというと、千葉県は八千代市にあるパールドラムの本社に来ているわけでございますね。私はドラムをやってだいぶ長いんですけども、パールを一番最初に使ったのは中学校3年ぐらいからパール使ってるんですよね。それでだんだんモニターになって、今やトップドラマーとなってるわけです。なんちゃって。で、あのパールってドラム以外にもやってるのご存知ですか？あのパールドラムともう一つ柱がありまして、実はパールフルートというのは世界でも絶賛されているフルートなんでございますよ。あの私フルートが全然吹けないので、その吹ける方をですね、ぜひあのゲストにお迎えして一緒に回ってみたいと思います。この方です、どうぞ。こんにちは、フルート奏者の高橋彩です。今日はよろしくお願いします。それではですね、工場見学に早速参りたいと思います。じゃあ行きましょう。それでは早速ご案内ください。はい、ご案内いたします。はい、はい、じゃあ行きましょう。はい、こちらの缶ですね、下穴と言われるですね、はい、あ、こういった穴は楕円形なんですね、下穴って。そうなんです、はい、缶のいわゆるトップのところがですね、やっぱり R が一番高くなってますので、はい、あのこういった形にならないとしっかりと平面で引き上がらないと。なるほど。これだけど、なんかこの小学校の時リコーダーみたいな、そうですね、いろんなマテリアルがあるんですよね。そうですね、銀だけでも3から4種類ぐらいを打ち当てるやつがあります。そうですね、はい、見た目では全然わからないので注意が必要ですね。ではあの、あ、18K って書いてある。あ、気づきましたか。18金ってことだよ、これ。そうですね、カラットの K ですね、はい、今のところ今一番材料が取り揃えてあるところなので、かなりの金額の金が入ってますね。で、はい、あとは銀、うん、そうですね、この人が銀ですね、はい、あとは入門者モデル用でいくと洋箔っていうニッケルと銅の合金のですね、はい、お安くなれるようにというところで、はい、素材もなんか聞いたら東部間だけ銀とかそういうのもあるんですよね、うん、あります、あります、はい、ね、これはちょっと 中ぐらい高いっていう感じ。中だんだん高くなっていくそうです。わかりました、はい。少しずつやってるね。そうですね、少しずつ急にやったら、あのおっしゃる通りです、ね、はい、今日は見学用にあの途中まであの加工した缶を絞ってもらってるんですけれども、あの火でまずは生して柔らかくする工程があったりとか、先の方だけ絞ったりとかですね、そういったあの工程をさまざま経て今最終の絞りの方の作業をあの見ていただいてますね。入れて入れて、これを閉めて、これをどうって、いろいろやることが結構あります。どれぐらいでしょうね結構ありますよね。結構ありますね、今見た、はい、それでまたこの、ね、型を変えて、うん、まあ、どんどんやっていくわけだから、すごい工程ありますよね。そうですね、細かいこと言うとここだけでも様々セッティングありますねすげえな、はい。で、あの弊社は絞りがストレートテーパーという絞りと、カーブドテーパーというちょっとこう曲がっているというか、はいはいはい、カーブしているテーパーの2種類ありますので、はい、でした。すごいですね、やっぱり、うん、いろんなことやらなきゃいけない。そうですね、はい、というのがあの東部間の絞りの、はい、工程ですね。あまりお見せする機会がないので、なかなかこれは、はい、貴重じゃないかと思いますけど ね本日は特別に、これで一生懸命やって、ね、あっち持ってったら穴開けの間違えたって言ったらがっかりしちゃいますねかなりがっかりですね。がっかりじゃ済まないかもしれない何やってんだよってせっかくここまで何工程やってると思ってんだよって話。先ほどお見せした缶がですね、はい、こちらの下穴が開いている状態ですね。それをこういう、はい、ボンホールが立ち上がった、この煙突状のところですね、はいはい、が立ち上がった状態
ですね。ここまで作業をするのが、まあ、彼が今行っている作業内容になります。実は今日どちらかの方に体験していただこうかなと。え、どれを、これを、この立ち上げるのですね、缶自体を、うん、引き上げて、だってピラミッド型の金属がありますので、はいはい、あ、なるほど、先にそれを入れるわけだ。あ、それはそうだよね、下から持ち上げるんだから。入れた、うん、なるほど。さあ、どうぞ。いいですか、ありがとうございます。どうぞどうぞ。失礼します。楽しいな、人が働くのも。まず左手でこのレバーを持っていただいて、はいはい、でこう回す、動かしてみてください。はい、動きます。はい、自主記念だと一発で決まるけど、はい、なかなかそうじゃあ左手はもうそのまま動かさないで、はい、で右手でここのレバーを、はい、手前に持っていきます。手前ですね。上に上げるようにしてもらえれば、上に上げる、あ、はい、こうですね、はい、はい、大丈夫ですか。はい、じゃあ今から回しますので、左手を動かさないでください。はい、でそのまま、下げていく、これを下げていってください。はい、大丈夫かな。あ、あ、そこだ、そこだ。で一回右手離してください。右手離す。はい、これでもう加えているので、はい、あとはこのレバーを、はい、奥に押してください。はい、思い切りよく。思い切り押してください。もう出てきた。お、今いい感じですね。いい感じです。はあ、はい、これでもう両手離して大丈夫です。はい、でそれでポンポンポンと引き上げをしたことがあるフルーティストっていないですよね。いないよね、絶対いない。なかなかいない、うん、嬉しい。ほら、できてる、できてる、すごい。どうですか、出来栄えは。美しいですね。おー、やった。いいですね。まだ平面出てませんので、うん、こちらにあるいろいろな道具を使って平面をきれいに、はい、そうです、なるほど、ね、はい、というのは作業を行って缶のここの高さからトンホールの一番上のトップの高さですね、これがもう決まってますので、なるほど、ね、それはダイヤルゲージっていうのを使ってですね、ちゃんとこう測りながらいくとやらなければならない。はい、そうですね。次はですね、ちょっと粉塵と音がですね、うん、まあ、かなりしますので、この鏡越しですね、はいはいはい、に見ていただくんですけれども、こちらがですね、まあ、研磨ですね、楽器の、まあ、管とかパーツを磨く部署になっています。なるほど、はい、でもう一つの作業ですね、任せている作業ありまして、それが、ものを削る作業ですね。今日お二人に見ていただきたくてご用意しているものがありますので、こちらですね、PVA 砥石というような砥石ですね、こちらを使ってですね、パーツをきれいに形を出していくと。目が薄いですね、これね、粗くないんですね、細かい粒子のものを固めてあるもの、ね、仕上げ塗みたいな感じ、はい、でこちら作業する前の状態を見ていただくとですね、こういったちょっとですね、あまりわからないかもしれないですけど、形が不揃いなんですね。あ、本当だ。はい。ちゃんと揃ってない。うん、いろんな凸凹があったりとかします。はい。で、これをですね、こちらの部署の職人が手をかけたものが、こちらになりますね。すごい。綺麗。これ鎖としてネックレスしたい、ね。もうウィンドベル状態になってる。ちらちらちら。そうですね。はい、ね。あとはですね、こちらご覧になっていただいて、これ部品ですよね、そういったパーツも一個一個ですね、磨いていきます。粗いのからまずバフ で、ね、やって、はい、研磨をして、その後に中目ですね、真ん中ぐらいの粗さのものを使って磨いて、で仕上げで2工程ぐらい踏んでみたりとか、光沢を出さなければならないですので、はい、だんだんとこう鏡面という鏡の面のように綺麗になっていくと、やっぱり人間もこうフルートも、はい、磨いて磨いて手をかけて手をかけていかないとちゃんとしたものにならないと、人間もそうですね、音楽もそうです。お見通しました。フルートはですね、やっぱり貴金属を扱うことが主ですので、こういった最初はね、細かいパーツでできてますね。うーん、うん、
それをですね、ロウ付けといってですね、かなり銀と融点が結構近い、ただ丈夫であるっていうふうな、ロウ剤がありますので、そういったものをですね、それをつけてくっつけるんだね、つまりね、ロウ付け。で、彼が持っていった金属の塊ですね、ジグと言われるものでですね、はい、こちらの、鉄の塊ですね、にパーツとかポストとかもですね、あとはパイプも挟み込んでいくと、決められた寸法でロウ付けができる。はい、できる、はい。そういった道具になってますね。で、ロウ付けはかなり高温のバーナーですね、を使いますので、音もゴーッと、空気ですね、エアをこう送り込む音がしますので。部品が小さすぎて何やってるか見えませんね。左右からこう。今彼が持ってる針金のような細いものが、銀のですね。はい、銀のになってます。はい、あれがハンダの役割とか。そうですね、ハンダと同じような役割をするものですね。うん、なるほど。あ、十つった。銀棒を回すためにですね、薬剤を表面に塗ってますので、その薬剤を温めたお湯ですよね、で、きれいに落としているところですね。面白い。もう熱くないんですか？ちょっと熱いです。ちょっと熱い。嘘です。嘘でここですね。ちょっと分かりづらいですけど、きれいにこう一周回っている。これがこれにくっつくんですか？これはカップと腕が別々で、はいはい、それをつけた。なるほど、ね、なので、もうパーツの点数がとても多いですので、多いね。はい、なかなかこれも大変ですね。はい、うん。今から彼が行う作業がですね、頭部管のリップとライザーですね、こういったパーツをロウ付けする工程ですね、はい。皆さんの唇が当たるところになりますね。先ほどのパーツと同じで、フラックスという塩化塩という薬品を塗ってですね、作業していきます。この細いのって何ですか？もう先ほどのパーツに使用していたのと一緒で銀ロウですね。はい。よく見てると溶けた後に回っていく銀色のキラっていうのが、銀色に光るものがこう横から見えますね。今見ていただいたリップとライザーをロウ付けしたものをですね、今度は缶の方にハンダで、ハンダでつける。はい、くっつけます。はい、なのでこういった状態ですね。まだ中に穴が開いてない状態なんですね。これは珍しいですね。はい、吹いても全然ならないという状態ですね。はい、で、大体のですね、決められた壁の寸法とかまでですね、こちらの NC の機械でですね、穴をきれいに成形していくんですね。で、その後にやはり彼とかですね、が実際試走しながら中の方を整えていくと、きれいに磨いたり、なるほど、音がもうちょっとだからもうちょっと削ってみようっていうね、やはり人がそこにもやっぱり携わっていると。はい、そういった、ね、皆さんそれをなんていうの、吹けるっていうことですよね。そうですね。はい、素晴らしい。今彼が作業しているのがですね、ちょうど側部管ですね。この管とこの座金をこうやってまず固定をしまして、ジグで、はい、はい、でこの管と板の間にハンダをこう這わせてくっつけていくと、そういった作業になってますね。少しずつハンダをこう足しながら全体に回していくようなところですね。もう昔からやってらっしゃるから、勘でいっちゃう。なんとなく確実で。ね、すごい。面白い。ああ、もう熱いんだ。だから。はい。
ありがとうございました。ありがとうございました。以上がハンダーの作業のご説明でした。はい。ありがとうございました。はい。ハンドメイド製作所の広瀬と。あ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ようこそいらっしゃいました。いやいや、何十年やられてるんですか、ね、43年かな。すごい。すごいですね。あの、先ほどからちょっとずっと見ていって、ちょっとわかんないなと思うのは、これやっぱりこう、ふっくときバラバラだって言うと戻るわけですから、どっかで、バネ入れてるんですよね。そうですね。あの、針金のように見えるですね、あの、バネがですね、入ってますね。でも外からバネなんか見えないよね。見えないです。うん。でもバネが入ってるんだね、やっぱりね。ですね。これがバネですね。これをまち寸法に切って、でポストって言ってますけど、この柱ありますね。ここに小さな穴が分かりますか？ちっちゃい穴がある。はいはい。見えます？見えないです。それぐらいちっちゃい穴ですね。そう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 。でこれをこう通しここに入ってます。はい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 。で、これ潰せばあのこうピタンコになりますから、そこでクッと押し込むと止まるわけですよね。なるほど。でまだついてないんですけれども、ここにあのバネ掛けって言いましてね、ちっちゃい部品があるんですけども、あれねえな。それでこれ引っ掛けて、まあね、引っ掛けてこういうふうに動くんですよ。なるほどね。こういったところもね、そうなんです。隣の部署になると完成形が近いですので、はい、またあの、はい、ご説明できると思います。はい。パールの一本芯をよく、はい。あれってここでやってるんですか？あの一本芯金というのはですね、すべての製品に搭載してますので、ええ、はい。で他のメーカーさんだってね、こういう棒がないんですよ。でこれなぜこういう棒があるかというと、これのレバーでここにこうカップがつくんですけども、これをこうやって動かすんですよ、これ一緒に。普通は中のこれであのピン打ちって止めて、中で止めちゃってるものを外でやって。これ普通分かれてるんですよ、日本に。なるほど。日本を1本でドーンって、うん、1本ドーンのその利点は何ですか？そう、普通はこれこっちポストがこう入ってきて、こういうふうに入ってきて、でこれでこう動くんですよ、うん、こういうふうに。でこれブカブカだったらスポッと入っちゃいますけども、こう立ってこうやって動いちゃいますよね、はいはいはい、でこれあんまり良くないんですよ、楽器で。でこれをきつくしにしちゃうと今度動かないわけ。でもう一つはこれがちょっと曲がっただけでも動かなくなっちゃう。あ、なるほど。ちょっとぶつけたとかそういうことで、ね、そう、それが今言ったここでやってるんですよね。でこれが一本ズドーンってやってるから、これこいつが曲がっても別に考えられない。あ、じゃあ強度的にも丈夫だと。だから、ね、長持ちするっていう。長持ちするね。やっぱ長持ち大切ですよね。あとフルートやってる人分かると思うんですけども、はい、アクションが、はい、あのドラムもそうでしょ、アクション、ペダルのアクションが速い遅いってあるでしょ、はい、あれと同じで、速い動きするためには、そういうちょっとした、あ、なんかごちゃごちゃしてない方がいいっていうね、そうそうそう、うん、ソーンってやった方が長持ちするし、うん、アクションも。そのフルートの魅力って言ったら、どこにありますかね。さあ、難しいこと聞いたぞ。いや、魅力って吹いてて気持ちいいし、聞いてて気持ちいいし、それで、それをこういうプロの方が使ってくれるっていうのが、私が作る側ですね。作る側にすれば、うん、もうドラムなんかだーっとうるさいっていうなりますけどね。いやだけどフルートはそんなうるさいとはならないですよね。ドラム人たちだってね、作ってる人間人たちだって角さんみたいな方に叩いてもらえるっていうのはすごく嬉しいと思うんですよ。いやいやいや、お恥ずかしい、うん、ではこちらの方へ。おお、綺麗。綺麗だな。はい、これペンダントトップにしたいですね。そのまま使いますね。あの今まで、はい、の部署にあったパーツですよね、はい。まあ、こういったあの焦げ目がこういろいろついてたと思うんですけれども、ずいぶん綺麗になりましたこれですね。なので磨きとかですね、こちらの場合は銀メッキですね。はい、表面にメッキをすることによって光沢が出た状態でこちらの部署を、うん、なんかメッキもしてないのに光沢出ちゃってなんとも高難易度なツッコミはない。失礼しました。そうですね。でこちらの部署にはですね、こういったバラバラの状態で、うん、まあ、他の部署から到着をします。届いてくる、はい、まず組み立ての職人がですね、作業をします、はい、でその段階でこちらですね、はい、バネが
棒状の細いものです。あ、はい、ここで初めてセッティングされます。なるほど、はい、でこちらの、SP1 という金バネですね、うん、金が含まれているんですけれどもしなやかな動きになりますね、うん、こういった高級なバネを使ってですね演奏者の方にも気持ちよく演奏していただけるようにというところでですね採用しております。ちなみにこの青いのはどこでつけるんですか、はい、これまあ、こちらですね、はい、管が磨き上がって到着したら傷防止のためにに青いのをつける、はい、なるほど、ね、ここから先は分解したり組み立てたりって往復が激しくなりますので、なるほど、傷がやっぱりついてしまうことがあるんですね。布で強くこすっただけでつきますので、あらら、はい、そういったところも普段から気をつけるようにしております。なるほど、はい、で彼の机にふんだんにあるこの黄色い円盤状のものですね、はいはいはい、こちらがタンポと。これ材質なんですか。ですね、中の方にフェルトが入ってます、はいはい、でその周りを黄色いの皮がこう包んでるんですけれども、こちらがですね豚の膀胱の皮だったりとかそういったものを使用して、耐水性があると。はい、知らなかったです、うん、豚の膀胱ですか。うん、まあ、いろいろ場所が違ったりとかするんですけど、まあ、いい皮が、内臓の皮が取れる。ただなぜかフィッシュスキンって呼ばれてるので魚、はい、私も何も知らないふりしてる、うん、魚の浮き袋かなと思ったら実際違いました。そうですね、彼の仕事なんですけれども、実際に、指で触るここのカップですね、その中にタンポをまっすぐに入れて、はい、下の青函の親で説明しましたトンホールですね、うん、そちらの方にきれいに合わせていくと。あ、真ん中ネジで止めてるんですね。そうですね、場所によってはネジですし、リングキーと言われるものに関してはまた違う止め方ですねをしております。うん、引き紙といってですね、だいたい 0.02 ミリぐらいの薄い紙をですねトンホールとタンポの間に挟んでいます。わわ、はい、どう紙何にも感じないです。いないやこと。いないです。今年ですよこれね。いないな。すごい。で彼はそこまで仕事をして音が出る状態にまで仕上げてくれます。でその後私が試奏などをさせていただいて、うん、ならない場合には前工程に突っ返したりとか自分で見るからに試奏試奏。本日は偶然ピッコロがですね、昨日のチェックで上がりましておかげさまで、本当に最後まで出たけどね。そうですね、うん、例えばシルバーポリッシュとか銀磨きとかですね、そういった、うん、優しい研磨剤を使った手磨きですね、うん、そちらを行います。でその後に細かい傷がないかどうかっていうのもこちらで、なるほど、チェックをさせていただきます、うん、で最後の傷とか動作確認もう一度こちらの部屋でやりますので、何段階かこうなってくるということですね。そうですね、うん、EVA って、合皮のケースですね。でこちらが本革ですね、こういった主に2種類今国内では使い分けを、はい、させていただいてます。はい、なのでこういったケースに収納をしてビニールでちゃんと包んだ後ですね、収納させていただいてケースカバーに入れて、さらに後ろにあるカートンに、段ボールのカートンに入れるところまでですね、まあまあ随分箱入り娘だから2、30になっております。2、30になってます。はい、こちらですね、実は本当に今朝方仕上がりました。全部銀でできた楽器ございますので、よろしければこういった機械なんで音を聞かせていただければなというふうには我々勝手ながら思ってるんですけど、今日出来上がったほやほやの楽器を、本当にほやほやですね、はい、嬉しいです。ドキドキしますけど、ちょっと吹きたいと思います、うん、はい。ちょっとめり込んでしまいました。めちゃめちゃメリーこれで終わり で、はい、ですか。あ、全部国産の楽器は終わりなんですけれども、はい、もう一部署ですね、ご紹介をさせていただきたい部署ありますので、はい、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。どんどん行きましょう、どんどん。ありがとうございます、はい、こちらの部署になりますね。弊社はですね、
日本フルート工場の他にですね、台湾の台中市の、はいはい、方にですね、工場を持っております。はい、そちらでですね、途中まで作られた楽器ですね、入門モデルが多いです。うん、その中でも入門モデル以外に特殊感ですね、ピッコロ、小さい、高い音が出るようなこちらの製品ですね。まあ、こういった製品だったりとか、うん、あとはですね、そちらの方にあるような大きな低い音が出るようなアルトフルート、はい、アルトフルートですね、バスフルート、そういったものを台湾工場でも製造してるんですけれども、そちらの楽器をですね、一度日本工場の方に一回預かりまして、はい、集積して、はい、そうですね、その後に全部バラバラに分解をして、もう一回全部点検を行ってですね、はい、もう実際彼女の机で実際バラバラにこうなっている状態ですね。一回バラバラにするっていうのが大変ですね、これ。そうですね、やっぱり先ほどもご説明している通り、フルートってやっぱり安かろうが高かろうが、やっぱり動きがちゃんとしていないといけない、音がちゃんと鳴らなければならないっていうところは変わりませんので、はい、頭部感がユーロ字ですもんね、これ。そうですね、やっぱり入門モデルですので、腕のリーチがまだ足りない、お子様だったりとか、それはちょっと念のいったことでございますね、そういった方にもですね、吹いていただきたいですので、はい、取り揃えております。何か不足の事態ですよね、落として壊れてしまったとか、何か損傷ってことですね。そうです、こちらのモデルです。なので、そういった時のためにも普段からこうやってやっぱり取り扱いをしていないとですね、なかなか修理もおぼつかないですので、そういった意味もありますね。はい、メインテナンスも含めですね、最終的に人が使うものなので、その音が出るためにやる努力というのをずっとやってらっしゃる部署ということですね。でやっぱり楽器なんて一番最初に触った時にそこでちょっと決まっちゃうところってあるじゃないですか、一番触った時だから、そこで例えばスチューデントモデルみたいなものとか入門モデルなんかでも間違いのないように一個一個こうやって皆さんがこうなんていうかな、チェックしながら作られてるんだなということが非常によく分かりました。私パール楽器愛用してるんですけれども、うん、やっぱりこんなにたくさんの方がフルート1本作るのにすごいたくさんの方が関わっているんだなっていうのを改めて実感できたので、もっとこれからも大事に使っていきたいなって思いました。本当に今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。